シュンと日本語ポッドキャスト178、初心者 beginners 元気1 level、 犯罪 crime。 どうも皆さん、こんにちは。日本語教師のシュンです。元気ですか？今日は犯罪について話したいと思います。いろいろな犯罪がありますよね。国によっても違うと思います。ある国では犯罪じゃないけど、ある国では犯罪になることもありますよね。オランダでは喫茶店でマリファナを買うことができますよね。そしてマリファナが吸えます。他の国でもマリファナが合法な国はたくさんありますよね。もちろん日本でマリファナは今は違法です。あと、例えば日本ではお酒を少しでも飲んだら運転してはいけません。まあ、お酒を飲んで運転することを飲酒運転と言います。飲酒運転をしたら、日本ではとても厳しいです。でもニュージーランドではお酒を飲んでも、まあビール2、3杯なら運転をしてもいいです。実際にニュージーランドで友達の家で2杯ビールを飲んで、車で家に帰っているとき、警察に止められました。そこでアルコールの検査をしましたが、もちろん大丈夫でしたね。日本だったらこれは絶対ダメでした。他にもいろいろな犯罪がありますよね。まあ殺人や強盗など、まあ本当に怖くてひどい犯罪もあります。日本ではあまりこの犯罪はありませんが、時々起こります。これも国や地域によって違いますよね。私は南米のボリビアとメキシコとブラジルでいろいろなものが盗まれました。この時はスマホやパソコン、カメラやクレジットカード、サングラス、すべてが盗まれてしまいました。まあ、この時は残念でしたね。まあでもしょうがないですよね。怪我をしなくてよかったです。まあ、南米の治安が悪いところに行く時は特に気をつけていましたが、盗まれてしまいました。皆さんも海外旅行で何か盗まれたことがありますか？日本は比較的治安はいいと思います。まあ日本で危ないと感じたことはありませんね。でも日本でももちろん大きい犯罪もあります。時々日本では通り魔や無差別殺人も起きます。まあこれは、テロみたいですね。これは本当に怖いです。本当に悲しいですね。ヨーロッパでも数年前にテロがありましたよね。これは本当に許せません。まあテロはいつ
どこで起きるかわからないので怖いですよね。まあいろいろな犯罪がありますが、犯罪に遭わないように気をつけなければいけませんね。さあ、今日は本当にたくさん新しい単語があります。一緒に確認しましょう。Words and phrases used in this episode. 合法 legal 違法 illegal 検査 inspection 殺人 murder 強盗 robbing ひどい terrible 起こる to happen 地域 area 盗む to steal 怪我 injury 南米 south america 治安 public security 気をつける to be carefulrelatively 通り魔 street slasher 無差別殺人 random killing 許す to forgive はい、今日は犯罪について話しました。まあいろいろな犯罪がありますよね。国によって犯罪が違うのは面白いと思いました。皆さんの国の犯罪はどうですか？よかったら YouTube のコメントで教えてください。 Thank you so much for listening. If you like this channelPlease don't forget to subscribe for more Japanese podcasts for beginners. Transcript is now available on my Patreon page. The link is in the description. Thank you very much for your support. では、また次のポッドキャストで会いましょう。じゃあね。バイバイ。